バイオレットエヴァーガーデンがですね、金曜ロードショーで2週連続放送となることが決まりました。おめでとうございます。1本目がですね、特別編集版、2本目が、劇場版の外伝の方ですね。バイオレットエヴァーガーデン、外伝、永遠と祈祷式人形が放送されるということになっております。でですね、この特別編集版っていうのがなんかもうすでに話数が出ていて、物語の序章にあたる第1話から第3話までと、名作と言われる第7話、第9話、神回と絶賛された第10話を中心に作品の魅力を濃縮した内容となっているとのことですね。第9話が、まあ、バイオレットとギルベルトさんの過去の話ですね、第9話はね。特別編集するなら採用するでしょうという感じですね。そしてやっぱり第10話はきっとあれなんでしょう。はい、第10話はもちろんこれですね。はい、マグノリア家の話ですね。ねえ、まあさすがに神回といったらね、第10話になるでしょうか。バイオレットエヴァーガーデンを見てない人に向けてという形でね、話していくのでよろしくお願いします。ストーリー的なね、魅力を話していくと、まあ、主人公のですね、バイオレットエヴァーガーデンが、戦争のね、さなか戦っていたんですが、戦争が終わってですね、バイオレットは、まあ、感情を持たない、ただの一人の少女になってしまったんですよね。バイオレットにとってはもう戦争しか世界にはなくて、何もないんですけど、このね、自動式人形サービスっていうこの仕事を通してですね、バイオレットがいろんな人と出会って、いろんな言葉を紡いで、だんだんと感情を理解していくっていうバイオレットの成長のお話と、各話数はね、1話で完結するようなストーリーになっていて、まあ、どこから見てもね、見やすい構成になっていつつも、一つ一つのね、積み重ねがバイオレットの成長にしっかりと寄与してると、そういう感じの脚本になってますね。まあやっぱり取り上げるとしたら、やっぱりね、一番人気の10話ですかね。ね、バイオレットエヴァーガーデン第10話はですね、この子ですね、ちょっとアンちゃんですね。この子ね、諸星すみれさんが演じてるアンちゃんという子がいてですね、お母さんの体調がね、優れない中、お母さんはね、なぜかその手紙を書きに来たバイオレットと一緒に何かをしていて、アンにはね、かまってくれないんですよね。でもなんでかまってくれないのかをお母さんは言わないし、バイオレットも言わないと。でもそれはね、大事なことなんだよと、それだけが伝わっていく中で、何のためにお母さんがバイオレットを呼んだのか、お母さんがアンのために何をしていたのかっていうのがだんだんと明らかになっていくと、思い合う家族の絆がバイオレットをね、また一段とね、成長させるんですよね。本当に第10話はバイオレットエヴァーガーデンの集大成といってもね、過言ではないんじゃないかなっていうぐらいいい話ですね。っていうところを受けて、次の話なんですけど、特別編集版の後はね、バイオレットエヴァーガーデンの外伝の映画の方ですね、タイトルがバイオレットエヴァーガーデン外伝永遠と自動式人形ですね。こちらも金曜ロードショーでやってくれるということですね。いや、こっちがね、僕は大好きなんですよね。ちょっと世間の評価は僕は分かんないんですけど、僕はこの外伝の劇場版が一番泣いた気がしますね。外伝もね、テレビシリーズの延長線上という感じの位置づけで、まあ、バイオレットがね、また一つの出会いを通じて成長していく話にはなってますね。まあ、大体ね、どういうお話かというと、
バイオレットはですね、この大貴族ヨーク家にいるイザベラというね娘さんのとこに行って教育係をね任されてヨークを教育していくんですよね。ただヨークはあんまりねバイオレットのことをよく思ってなくて、最初はねかなり反発的な態度を取るんですけど、こうだんだんとねバイオレットのかっこいいところとか優しいところに惹かれて、だんだんとねバイオレットエヴァーガーデンとこう絆を深めていくんですよね。そう、それがねまたこれ前半がねそういう話が多いんですけど、イザベラのね演じてる寿美奈子さんのね演技がまたいいんですよね。女性を好きになる女性キャラを演じる寿美奈子さん、まあ最強ですね。本当にこの映画だとすごい演技をされてて、本当にねこの前半が好きだと後半がねまた刺さるんですよね。でもう一人の登場人物が、テイラー・バートレットですね。まあちょっとねどんだけ話してるのか分かんないんですけど、ネタバレになっちゃうのでね。こっちもですね結城葵さんが演じててですね、ちょっとね下ったらずだったりあんまり言葉が上手くなかったりするんですけど、その辺もね結城葵さんがねうまく演じるんですよね。そうなので前半はバイオレットとイザベラのお話、後半はイザベラとテイラーとバイオレットの話という感じになってますね。いやこれがテレビで見られるのは本当にいいな、楽しみですね。でというところでね、バイオレットのじゃあストーリー以外のところもね褒めていきましょうか。そうですね、やっぱりです、まあ京都アニメーションさんのね作画の話になるかな。でやっぱり一番最初のね CM の頃から、KS の文庫さんの CM の頃からこんな綺麗な絵でキャラクター動くのみたいなね、圧倒的な美しさでしたね。特に京都アニメーションさんの作品って西洋系のデザインっていうのがそんなには多くないのでね、がっつりでバイオレットエヴァーガーデンは西洋系なのですごいね映えるんですよね。ね、特にあのねバイオレットのこの緑のブローチとかもねすごく綺麗に描かれてて、京都アニメーションさんのね作画背景はそうなんですけど、やっぱね撮影とかの部分でね非常に見応えのある映像がねたくさんありますね。そうで背景の話で言うと世界が進んでいくんですよね。バイオレットエヴァーガーデンってその手紙を書くことの大切さ、文字で伝えることの大切さ、言葉で伝えることの大切さっていうのが大きなテーマになってくるんですけど、だんだんとねこう文化が発展していくんですね、文明がね。手紙がいらない時代がやってくるというようなね描写が外伝にはあってですね、それがまたいいんですよね。手紙を出す必要がないからこそ、いやないんだけど手紙を出す、だからこそ言葉で伝える、そういうねまあバイオレットのテーマを描くために世界が進んでいくのがねまたいいんですよね。次はちょっと音楽の話もしたいんですよね。どっちかというとじゃあエイミーの話をしましょう。エイミーの話をね、バイオレットエヴァーガーデン外伝の主題歌がですね、千原みのりさんのエイミーっていう曲なんですよね。これがですね本当に作品にね寄り添った歌詞になってまして、エイミーに関してはですね僕も上映初日ぐらいに映画館に見に行って、そのままね千原みのりさんのねオタクたちと集まって、この歌詞はこういう意味なんじゃないとか、この映画のこの部分指してるよねみたいな話をね 2,3 時間したのを覚えてますね。いやー本当にね歌詞がいいんですよね。ちょっとねネタバレにならない程度にちょっと歌詞触れてきますか。エイミーはねバイオレットエヴァーガーデンの一番のテーマというかである、手紙という部分はねちょっと超えてるところあって、名前を呼ぶっていう行為、
声に出して相手の名前を呼ぶっていう行為がどれだけ力のあることなのかみたいなね、歌詞がねあるんですよね。いや、ここのねサビの歌詞ですね。編み続けた願いが届きますように、生きる意味をくれた希望よ、巡り回る季節に負けないようにいつでもこの名前を呼んでほしい、 Call my name ね。これが一番サビなんですけど、2番だとね、 Call my name が Call your name に変わるんですよね。でね、最後ラストサビがね、また Call my name に戻るんですよね。そう、これがね、劇場版ガイデンの方をね、しっかり見てもらうと、ああこういうことなんだなっていうね、非常にしみるね歌詞に載ってますので、まあ、ぜひね、まだ見てないっていう人はね、あの金曜ロードショーの時にね見てもらえればと思いますね。